超楽しいですよ。一周いかがっすか。マイナスとマイナスをかけるとなんと危ない。
危うく言いそうになったわ。会社通りまーす。会社通りまーす。会社通りまーす。お待ちください。はい、ストップでーす。はい、ストップでーす。外しちゃってー。はい。前に前に落としまーす。あ、お前さんどうすか？一枚だけ、背中に持って帰ってください。もう一度ティッシュの話をしますね。これティッシュなんですけど、ティッシュって大体2枚で1枚になってるんですけど、裏と裏を重ね合わせて1枚になってるらしくて、で裏と裏を重ねてるからティッシュには表しかないってことになってるらしいんですけど、これ私納得がいってなくて、どう考えても黒詰めの段階で折った時内側になっちゃってる方が裏だと思うんですよ。だって2面しかないのに、口も表って表があったら反対側は裏ってことに決めてくれないと私は困ります。それすごいよくわかる。だってそれ2人の人間に置き換えると裏の顔同士が対面しちゃってるじゃん。もうそれ絶対うまくいかないじゃん。嵐呼ぶじゃん。トタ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 トかける本当の話はもちろん本当の話になるけど、
嘘の話しかける嘘の話はなんと本当の話にひっくり返っちゃうんだよ。これってすごいよね。私は引き続き知らない人に話しかけられているという設定です。Yeah!
ライフワークがこのコーナーの中に入ってしまいました。外から撮る立場なのにもかかわらず、今僕は自分のカメラに撮られているという困った状況です。マッチの皆さんがこの姿を今記録されている。申し訳なさで胸は張り裂けそうです。でも私何でも嫌いじゃない。もっともっと飛びください。フライデイワンダーのホーワーブラックホールにすごいワミス・ユニバースってあるじゃないですか。あれって毎年勝手に地球人に決めたっていいんですかね。あれだよ、一体何に使うよ。申し遅れました。バイク係の酒井です。誰だ、誰なんだ、誰俺は。裏打ちしか叩けないんだ。裏があるんですかね。オープンリーグランドサンドです。お、
ウンビロンサンドリです。皆様にお聴きいただいていたこの曲、実は今まで弱再生で演奏しておりました。ただいま使ってる気もしないけど、いや、裏を重ねてから基地には表しかないということになっているらしい。これ私納得がいけなくて、どう考えても黒爪の段階で折ったと内側にあっちゃってる裏だと思うんです。だって2面しかないのに、内側表があったら反対側は裏って言ってくれないと私は困ります。勝手に地球人に決めちゃっていいんですかね。